はい、皆さんこんにちは。今回はこちらの VZ シャーシ、前回フロントの AT バンパー、この二軸のタイプ作りました。今回はリア側、こちらも二軸の AT バンパーにしました。こんな感じですね。結構ね、収まりよくできたんですよね。ということで、こちらの作り方をご紹介していきたいと思います。それで、リア周りのバンパーって、アンカーとかがね、僕の周りでは多いんですよ。こういったタイプのものですね。これジャパンカップ用のマシン、アンカーのスラダンになっているんですが、こういったキノコ状のスタビヘッドを使って動くものですね。こちらの方が可動がね、柔らかくて、さらに可動域っていうのも広いんですよ。ということもあって、一軸の AT バンパーと迷ったんですよ。一軸の AT バンパーは横のねスライドっていうのがアンカーと比べてなくなるので、それでもいいのかなと思ったんですが、一軸の AT バンパー後ろにはね動いてしまうので、これをある程度制御するストッパーも作らなきゃいけないってなったら、二軸これだったら後ろにね動く動きも制御できるので、中級者の方にはこっちの方がね使いやすいんじゃないのかなと思って、今回二軸の AT バンパーにしました。可動範囲はアンカーとか一軸の AT に比べると狭いんですけれども、それでもここまで動くので十分じゃないのかなと思うんですよね。僕自身もちょっと試してみたいっていうのもありましたので、この VZ シャーシこれをね搭載してみました。リアの二軸の AT バンパー分解してみました。こんな感じですね。これだけ見るとねちょっと難しい感じがすると思うんですが、基本的にはカットするだけで作れるようになっています。バンパーカットに関してはもともと VZ シャーシバンパーを取り付けるタイプなので、ここ何もないんですよね。ただその状態でも少し出っ張りっていうのがありまして、この部分少し筒状のところから出てるじゃないですか。この部分をカットしました。ちょうど色が変わっているので分かりやすいと思うんですけど、この筒に合わせてカットしてあります。これはねもうニッパーでバツッとね切り取りました。でここの部分少し斜めになっているのは二軸の AT バンパーが稼働した時に干渉してしまったので切り取りました。あとねここにねボディキャッチするところとちょっと段差があって壁みたいのがあるじゃないですか。これも干渉してしまったのでカットしてあります。まず作っていったのはこちら二軸の AT のベースプレートですね。こんな感じで使ったのはこの FRP のリアマルチ、これをこんな感じでこの字型にカットしていきます。カットはもうリューターでねビーッと切っていく感じですね。ちょうどこの辺の面に合わせてもうまっすぐカットしていきました。こっち側もですね。それでカットしたものをこんな感じで取り付けていくんですが、ちょうどこの部分ここ少しね削ってあるのはここなんですけれども、ギアカバーに干渉してしまったのでカットしました。ここですね。ほんとね少し削るだけで大丈夫なので、これに関してはリューターで削ってもいいですし、普通にね安いで手で削ってもいいかなと思います。この辺のカットが終わったら取り付けの部分をサラビス加工しました。ここの両サイドの穴はシャーシに取り付けるところですね。で真ん中2つの穴のところは AT の軸が来るところ、そしてここの部分はこの後ご紹介するブレーキステを取り付けるところになります。この6箇所をサラビス加工しました。これが今回多分一番作るのが大変なパーツになります。 AT の可動部のプレートで使ったのは FRP のリアブレーキステ、こんな感じでカットしてあります。まずはね加工しやすいように不要な部分をカットしていきます。とりあえずこのビヨーンと出ている部分いらないので、ここの面に合わせて一旦真横でカットして、ここの上の部分は
ちょうどここ穴2つ、これがなくなるぐらいのところでカットしてあります。両サイドのこの部分に関してはあってもいいんですが、今回僕は切り取りました。そうするとこのね、真ん中の部分に長方形のプレートが出来上がるんですよね。あとはシャーシに干渉しない部分まで、この部分をカットしていくんですけれども、これはね、なかなかね、カットラインをつけるのが難しくて、実際にシャーシにあてがってみるとこんな感じなんですよ。キツキツにすると AT が稼働した時にこのシャーシの方に干渉してしまって動きが悪くなってしまうので、干渉しない程度まで削っていきます。ただ削りすぎると AT の支柱が通るこの穴 3mm に拡張していくんですが、ここの部分の厚さが薄くなって強度に心配があるので、ここの厚さは残しつつカットしていきます。この辺は実際に組み付けながらちょっとずつカットしていただければなと思います。そしてここの面、ここの部分のカットですね。ここは今回ローラーステイにフルカウル用のものを使ったので、こんな感じで合わせていただいて、フルカウル用のプレートに合わせてカットしました。ここの部分ですね。こことここ、裏から見るとこんな感じです。あとはここの幅が決まったらこの角もちょっと斜めにカットしました。プレートのカットはこんな感じですね。あとは AT の支柱が通る穴を 3mm に拡張していきます。拡張する穴はこんな感じでね、リアブレーキステイを使っているんで、ちょうどこことここの穴2つですね。こちらを 3mm に拡張します。この真鍮パイプもね、今回フロント同様使っていくので、これが入るようにまずしていきます。拡張の方が終わったら、フロント同様可動方向に座繰りを入れていきます。これはね、もうローラーステイを一旦取り付けて、こういった 3mm 径のリューターのビット、もしくは 3mm のドリルビット、これを入れて実際に稼働する方向にザグっていきます。結構ね、僕はザグりましたね。もうこんな感じで斜めになるぐらい掘り込みました。こっち側もですね、これを両方やっていきます。ブレーキステイは先ほど同様 FRP のリアブレーキステイを使いました。カットラインはこんな感じですね。この両サイドの部分は不要なのでカットしました。で、ここの部分のカットなんですが、ここの部分のカットは今回二軸の AT を使っているので、こう後ろにもそんなに稼働しないんですが、やっぱりね AT の軸の穴を拡張したりしているので、多少はねガタが出るんですよ。このガタをね抑えたいので、ちょうど AT の可動部のプレートのここの部分とリアブレーキステイのここが当たるようにして抑えられるようにしてみました。なのでここのカットはこいつに合わせて調整していただければなと思います。だいたいねこんな感じでついてこんな感じになるんで、このぐらいなんですよね。この辺はちょっと大きめにブレーキステイの方をカットして実際に組み付けながらカットラインを見極めていくと失敗の方は少なくなります。だいたいこの辺のカットが終わったらブレーキステイ、今回も斜めブレーキに多少しているので2枚を貼り合わせるんですけれども、もう1枚の方はこんな感じに切り抜いてあります。これは AT のベースプレートがここにぴったりはまるようになっています。これに関してはね、別にねこうぴったりねはまらなくても、最悪ねこの辺でビーッと2枚目こっちの斜めにしている方のプレートをね切ってしまっても問題ないです。1枚目の上のプレートと AT のベースプレートを止めるような感じにして、この2枚目のブレーキプレートをなるべくね高い位置に持ってきました。
あとね、先ほど言った後ろの動きのストッパーにするためですね。この加工方法に関しては、まずはね、こんな感じで、この字型に出ているプレートを使って、ブレーキステーと合わせて、毛書き線の方を書いていきます。毛書き線を書くと、こんな感じになって、もうこの線の通り切り取っていきます。で、あとは、実際にはめてみて、干渉するところがあれば、そこを削り取って、ちょっとずつ加工していけば、わりかしね、こんな感じのぴったりな状態になります。この2枚のブレーキステーの加工が終わったら瞬間接着剤で接着して、あとは斜めに削っていきます。斜めに削っていく方法、僕はねもうこうやってね、なんか台みたいなのにこういう風に置いて、ヤスリでこういう風に削っていきます。ある程度削り終えたら板ヤスリとか、こういった台の上にヤスリを置いて、こうやって面を整えるような感じで削って斜めにしています。わりかしね、この方法が一番ね早いんですよね。角度の調整とかをぴったり何度とかしたいっていう方はちょっとねできないんですけれども、こんな感じで削って実際に走らして、もうちょっと角度つけたいなと思ったらまたね取り外して同じようにして、ちょっと今度角度をつけて削って調整の方をしています。今回ローラーステーは FRP のフルカウル用のフロントワイドステーを使いました。こちらも2枚を接着して、ちょうどこの真ん中の部分削り取っているのはこの部分ですね。 AT の軸が稼働した時にこの辺にね当たってしまうんですよ。それは当たらないぐらいまで削りました。加工自体はねこれだけですね。ローラーを高くするためのプレートですね。これもローラーステーと同じフルカウル用の FRP のフロントワイドステーを使って、こんな感じなんですが、両サイドの部分はどんな形にカットしてもいいんですけれども、ローラーが当たらないようにカットします。で、この真ん中の部分、これは AT の軸が逃げるようにですね、ローラーステーと同じ形状に加工していただければなと思います。今回も引っかかり防止にはフロント同様キャッチャーを使いました。形はねこんな感じなんですけれども、正直ねビスが引っかからなければどんな形でも問題ないと思います。なんとなくフルカウル用のやつに形を合わせてカットしました。ただねこのキャッチャーのね加工結構自由自在なんで、これのねデザインによってマシンがねかっこよくならないあるんで、この辺はねセンスが問われるかなと思うんですね。僕はね苦手なんですよね。あんまりねかっこよくこれをねカットすることができないので、いつもねやぼったい感じになってしまうんで、プレートとかをね引っかかり防止に使うことが多いんですが、やっぱりねキャッチャーってこの柔軟性、これがねすごい使いやすいんですよ。あと1個ね買うと結構たくさん作れるのでコスパもねいいと思います。取り付けるところはこの AT のベースプレート、これにねこんな感じで両面テープで貼り付けていきます。ただ問題があるとすると、こいつねサラビス加工して結構いろんなところにビスをつける、そこにキャッチャーを貼り付けるので、この辺のねビス取ったりするときいちいちね剥がさなきゃいけないのがめんどくさいんですが、この辺はねちょっと仕方がないかなと思ってね諦めています。ただねここの面広くなるので、ここにねブレーキが貼れるっていうメリットもありますので、ありっちゃありだと思います。はい、こんな感じで各パーツの方を作りました。あとは組み立てていくんですが、まずねこの AT のベースプレート、これをシャーシに取り付けていきます。はい、取り付けが終わりました。今ビスが出ているのは、この後キャッチャーダンパーとか、東北ダンパー何かしらもしかするとつけるかもしれないので、とりあえず長めのビスにしてあります。次はリアブレーキステーを取り付けていきます。これはねもうピタッとはまるようになっているので、このまんまサラビスを通してロックナットで固定します。はい、取り付けが終わりました。これで
こんな感じでね AT の可動部のプレートが入ります。そして今度はこの AT の可動部のプレートに高さ調整のプレートとローラーステーを取り付けていきます。はい、取り付けるとこんな感じですね。あとはこれをここに取り付けて完成となります。まずはサラビスを通して AT の可動部のプレートを入れて、今回2アルミローラーに入っている真鍮パイプですね、これを1個入れます。でもう一つはローラーとかに使うつば付きの真鍮ですね、これを入れていきます。ここはね普通の2段ローラーの真鍮でも全然問題ないですね。こんな感じで入れました。そしてスラダンバネの黒、一番柔らかいやつですね、これを入れていきます。そうするとねちょっとねバネ受けみたいな感じになるので、今回つば付きの方を使いました。あとはロックナットを普通に取り付けていきます。はい、これで AT の軸の取り付けが終わりました。こんな感じで稼働します。で、先ほど言っていた後ろ側のこのストッパーの部分、これがねこんな感じでここの部分に当たるんですよね。でね、もしねここが引っかかってしまう時があるんですけれども、そういった時はちょっとブレーキステーの取り付けの部分緩めて、後ろにねグッてね引っ張って上げて止めると、少しこの可動部分のところにスペースができるので、これでね良くなるっていうパターンがあります。こんな感じでね調整していただければ問題ないと思います。それでもね引っかかってしまうっていう場合はちょっとねブレーキプレートを少し削ってあげる必要があるので、この辺はね実際に組み付けながら微調整すると失敗は少なくなると思います。で、最後にキャッチャーをここにこうやって取り付けていくんですが、もうこれはね僕両面テープで貼っているので、使うのはねこのナイスタックの強力タイプ、これがね万能なんですよね。適当にカットして貼り付けて、これはねもうデザインナイフとかでここをなぞりながらもうカットしていっちゃいます。こんな感じですね。あとは剥がして引っかかり防止のキャッチャーをつけました。こんな感じでリアの二軸の AT バンパーを作ってみました。加工はねちょっと難しいなと感じた方いらっしゃると思うんですが、僕がねちょっと凝り性っていうのもあって、こういったところの合わせだったりこの辺もそうなんですが、ピタッとねやりたいタイプなんですよね。ただ二軸の AT なんでブレーキステーと AT の可動部のプレート、ここまできっちり合わせなくても後ろにねめちゃめちゃ動くっていうことはないので、そこまでね気を使わなくてもいいところかなと思います。あとは稼働させてみてスムーズじゃない時っていうのがあるんですよ。こうやって動かした時に、これもね音聞いてもらえばわかると思うんですが、キュキュって言うじゃないですか。こういった時軸にねグリスを塗ってあげると稼働もスムーズになりますし、プレートの削れ防止にもなります。今回はこんな感じで終わりにしたいと思います。これね出来上がった時、この二軸がねぴったり収まってめちゃめちゃね気持ちよかったんですよね。またねアンカーとか一軸の AT と違ってストッパーを立てることがないので、見た目もすごいシンプルですよね。パーツ点数も少ないので結構軽いんじゃないのかなと思います。ちなみに現状重さどんぐらいなんですかね。そんなにね気にしながら作ってはいないんですが 99.39g、 FRP で作っているのでカーボンに変えたりロックナットをアルミに変えたりすればまだまだ軽くなりますし、あとタイヤですよね。小径の 24mm タイヤ使っているので、小径ローホワイトタイヤの 26mm タイヤをペラタイヤにすればさらにタイヤ自体も軽くなってくるので、まだまだね軽量化
という意味ではできるところが多いかなと思います。それでは最後まで見ていただきありがとうございます。この動画が良ければグッドボタン、そしてチャンネル登録もしていただけたらありがたいなと思います。